シータイムズをご覧の皆様、こんばんは。目黒敦子です。お正月も終わって、そろそろ通常モードにという方も多いのではないでしょうか。ただ大雪の影響が出ている地域もあります。どうぞ皆さんお気をつけください。さて、今週も日刊現代で1週間を振り返っていきましょう。担当の方をご紹介します。ニュース編集部長の今泉義隆さんと、芸能文化編集部長の米田達也さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さて、まず最初の話題なんですが、日韓合意について韓国がいろいろとこう、まあ、見直しというか、いろいろな新方針ですね。そうですね、こうどう捉えていいのかわからないっていうような感じもあるんですけどね。9日に、まあ、韓国の文人政権がですね、まあ、彼自身が、まあ、去年の大統領選挙でこの日韓合意の再考みたいなことをですね、まあ、公約に掲げてたんですけども、まあ、要するに交渉再開という公約だったんですが、まあ、それはさすがにその公約は下ろしたんですけども、ね、はいはい、ただ実際まあ、慰安婦問題に関する日韓合意、まあ、2015年の12月の年末に出たものだったんですが、はい、まあ、それの根幹であった、まあ、日本が拠出していたその10億円、それをまあ元慰安婦の方々のために使うということで、うん、拠出されてたものを、はい、日本からの拠出金を凍結して、はい、それを同額韓国政府が自らの予算で拠出するということを打ち出したと、うん、はい、ただまあ今後まあ再交渉みたいなことはやりませんよっていうような、まあ、ざっくり言うとそういう新方針だったんですが、はい、まあ結局そのまあ当時最終的不可逆的合意っていうふうに、はい、うん、まあ、日本政府なんか盛んにそれを言ってたわけだけれども、はい、まあ、それがまあ実証ひっくり返されちゃったというのがまあ今回の顛末なんですよね。はい、だまあ実はこの日韓合意が結ばれた直後ぐらいに、実はうちの注目の人直撃インタビューっていうのがありまして、それで2016年2月に歴史作家の保坂さんがまあ登場していただいた時に、これはもう日韓の野望だと、でそういうふうにきっぱりと断じてたんですよね。でその理由というのは、この慰安婦問題に関する歴史的な検証っていうものが全くなされないままに、要するにそのまあ元慰安婦へのヒアリングすらほとんど行われてなかったような状態で、いきなりその両政府、まあ両方の行政府のトップとも言えないんですよね。でそれが外務省同士がまあ合意を交わした。でしかも合意といっても、要するにその、まあ、公式な文書を交わすわけではなくて、ただ、まあ、当時の岸田外相と当時の朴槿恵政権の外務大臣が、まあ、共同記者会見を開いてその中身について発表したということだけだったんですよね。でこれでよくもまあその不可逆的最終的っていうふうなことも言えたもんだなと思えるんですけど、なんでこんな、なんかこの中途半端っていうかね、慌ただしく合意したかっていうと、ちょっと思い出してほしいんですけども、その2015年っていうと、まだ実は朴槿恵大統領当時ね、そうですね、であと安倍総理、それぞれ就任して3年ぐらい経ってたんですが、はい、未だ要するにその日韓首脳会談が一度も開かれない状態。でそれはまあ韓国国内 その慰安婦像の問題であったりとかね、いろいろその外交的ないざこざがあったんですけども、でそれに要するに当時のオバマ大統領が、あんたら仲良せよと、で日韓ともに我々米国の同盟国だろうと、その同盟国同士がいがみ合ってるとうちらが困るんだよみたいな感じで仲裁に入ったというか、要するに半ばその命令ですよね、アメリカから命じられるがままにお互い仲良くしろよみたいな感じになって、日韓ともになんとなくしぶしぶその合意に至ったと。だから実はその2015年の11月に日中韓サミットっていうのがあって、その時に初めて安倍総理と朴槿恵大統領が首脳会談を開いたと。その11月が終わって、その後急ピッチでこの合意に向けての協議っていうのが進められていって、たった1ヶ月ちょっとかな。でその12月の28日に合意されてるわけだから、本当にもう年末のざさくさにエイヤーで発表しちゃったような感じだったんですよ。でまあだからそういうようなもんだったんで、半ばその中身もはっきり言って薄いものだったし、まあいずれその韓国国内だってそれはこれで納得しないだろうというようなのは見えてたはずなんですけど、日本は
ずっと最終的、不可逆的合意ということで、あらゆるその追加要求みたいなものを突っぱねてきたっていうのが実態だったんですよね。だからまあ、なんていうのかな、その、本当に相手方に守ってもらうのであれば、要するにその口頭の合意、はい、お互いに、はい、まあ、これでいいですかみたいなことだけじゃなくて、うん、例えば、はい、互いにまずは署名を残したりとか、署名を残してじゃあちゃんとやるかっていうのがね、そうですね、あのその国のなんていうかね、性質から言ってね、無理なんじゃないかなって気もしないでもないですけどね、まあ、相手に 守らせるためには、はい、そういった署名を残して、そうですね、まあ、それをこう、もうバッとこう公にいつでも出せるような感じ で、ね、これを文書に残す、これ残ってますよっていうことでやることは非常に重要ですよね。そうそうそう、あるいはその条約の形式を取って、はい、ちゃんと国会で審議して、うん、例えば行政府だけじゃなくて日韓両国の要するにそのなんていうのかな、国会の合意も、うん、巻き込んでそれで合意したんであれば、うん、なかなかそれは崩れないと思うんですよね、はい、ただなんかそのアメリカに言われるがままに、はい、お前ちゃんとやっとけよみたいな感じで、はい、適当になんかちょっとやっちゃってたんじゃないかなと。でそれが後にパク・クネ政権がああいった形で退陣になっちゃって、はい、でなんていうのかな、なんていうのかな、要するに退陣しちゃって、で、あいつらのやってたことは全部尻切れどんぼで終わってしまったっていうのはありますよね。ですね。だからまあなんかそんであいつらのやってたことは間違ってたんだっていう形でその今の大統領が出てきたわけでしょ、うん、はい、それはなんか、まあ、そういう流れになるのはまあ必然って言えば必然なんですけど、まあ、必然だし、でもまあよくある話っちゃある話なんですよね、うん、トランプが要するに TPP をひっくり返したのだって、はい、うん、はい、要するにオバマがやってたことで全部間違いなんだっていうふうに言ってるわけでしょ、まあ、そうですね、まあ、あれは締結前なのでまだあれかもしれないですけど、うん、まあ、最終合意っていうことにはなってたわけですからね、はいはい、うん、だからまあ統一したもんなのかなっていうような感じだったんですよ。手続きがなんかちょっと甘かったところもあるのかなっていうところはちょっと思うんですよね。ただ、まあ、ちょっと韓国のやってきてることっていうのはかなりエキセントリックなんだと思うんですよ。そうですね、要するにその、例えば難しいかもしれないけど、よくないかもしれないけど、要するに、まあ、今まで合意してたっていうのを一方が破棄しようとしてるってことは、それ離婚みたいなもんで、韓国っていうのは松井和代さんみたいな感じなんだと思うんですよ。ね、国を挙げてギャーギャー騒いでないみたいな。そうそうそう。それに対して同じように要するにその感情論、安倍政権なんかその感情論に、うん、感情論でぶつかってるところがちょっとあるんですよ ね、 だから船越さんぐらいちょっとだんまりを無視しとくとか、うん、もうでももうだんまりを、うん、決め込むっていう姿勢なんじゃないですか。そうそうそう、今度は要するにそのオリンピックにも、まあ、正々堂々と、うちは何も悪いことしてないんだから、はい、呼ばれれば行きますよっていうような、なんかこう態度で臨んどけばいいんだけど、はい、なんか韓国は一方的になんか踏みにじったとかね、要するにそういうような、うん、大臣の言葉からも要するにその出てきてしまうっていうのは、はい、ちょっと船越イズム見習った方がいいんじゃないかなっていう感じですよね。もうだから当事者同士がやるんではなくて、もう検証とかを第三者がやって、例えばアメリカとかでものすごい調べてますよね、うん、だからまあだから歴史的検証みたいなのはあってしかるべきだったんだと思うんですよね。それはもう、何に基づくものということで、うん、そういうもので何かをこう利用するしかないのかなというような気もしないでもないですよね。まあなんかもうどこまで行っても結局たかられって終わりなんじゃないかというような、ね、イメージがもうついてしまったなという気はしますけどね、うんうん、ということで続いての話題に行きたいと思いますが、2回目ということで秋元アナがダブル不倫、そうですね、はい、が見つかってしまったという。2回目ってすごいよな。ね、そうですね、全然懲りないと言いますか、はい、まあ、今週発売の週刊文春が、はい、秋元アナとその番組プロデューサーの不倫をですね、まあ、スクープしてずっと密着しても探偵のようにずっと車を追いかけてですね、はい、気づかないもんかねと思いますけどね。盛り上がってる2人は 100% 気がつきませんねで、まあ、着いた先がですね、竹やぶの奥の方の小屋の中に車で入っていって、はい、そうすると車のヘッドライトが消えたっていうんですね。それとそれでその後何が起こったかというとその車がギシギシ揺れ始めたと。なんかすごいさ、なんかちょっと前だいぶなんかちょっと前のなんかあれですよね電波でね言えないようなね、まあ、た
多分カーセックスだったんでしょうけど、うん、まあ、そこまで取られちゃってですね、そうですね、それがまあ番組の担当プロデューサーで、まあ、妻子持ちだと、うん、で秋元さん自身も今後輩アナウンサーの生田竜星アナウンサーと、まあ、結婚中なんですけど離婚協議中で娘さんもいらっしゃると、そうですね、はい、でその日というのがあの年内の番組最後の日 で番組終わった後何をしてたかというとそのプロデューサーと盛り上がってた、何をしてたってことですね。それがまあ、あの年が明けて全部この週刊誌に出たことでですね、今フジテレビが大騒ぎになってまして、はい、でその週刊誌が文春に出るって分かった段階で、上層部はまあ、プライムニュースって今 BS でかなり人気のニュースで、結構閣僚が出たりとか、はい、結構看板ニュース番組になってるんですけど、そうですね、そこの看板キャスターがそういうことやってるっていうんで、もう即日降板になっちゃってでそれでありやすい、そうでしょうね、でもね、まあ、それは分かる気も分かる気がしますね。それでまあ、松村さんっていう木曜、金曜日担当してるキャスターが木曜日に出てきて、はい、まあ、何食わぬ顔してやったんですけど、まあ、はい、上の方ではもう降板を決定していると、まあ、1回なら私も2回目ですから、まあ、これでもう画面から消えるんじゃないかという話もありますし、まあ、ちょっと、まあ、結構好きだったんですか、人気アナウンサーだったんで、そんなでもないけど厳しいなと思って、いや、そのなんかまだバラエティとかだったらとか思ったりはしますけどそうなんですね、やっぱ報道っていうところで、そうですね、かなりこう、うん、なんでそんな人を報道に置いてたかね、しかしね、まあ、アナウンス力とか度胸とか、うん、やっぱすごいんですよ、竹栗の後の、そうですよね、番組やったりとか、確かに、そういう意味では、はい、キャスター向きの切符、うん、の良さとか、場の回し方とか、はい、そういう意味では一番フジテレビの中で報道エースと言われてるぐらいですから、うんうん、はい、まあ、そこと、まあ、下半身は別問題だったと。いやー、なんかそれはフジテレビさんとしても結構悩ましいところでしょうね。本当に結構あるよね。フジテレビって今女子アナがボコボコやめてるし、ね、でしかも育ってないんですね、はい、そういう意味ではまたエースカークがいなくなるっていうのはもう手駒が本当なくなっちゃって、はい、本当頭抱えてるらしいんですね。で女子アナってやっぱ一朝一夕育つもんじゃないんで、報道にしようと思ったら何年もキャリア重ねて、はい、やっと報道と認知されて選挙を何回も出たりとか、選挙の特番担当したりとか、はい、そういうことでやっぱこうやって顔と知名度とやっぱ実力がこう伴っていくところなんですけど、はい、一番、まあ、これからっていうところで降板しちゃうと、うん、もう後がまだ育ってないんで、もう天然ワインやみたいですね、うん、だから悪循環なのが、辞めたアナウンサーはもう一回使ったりするんですよ。やってるよね。そうするとまだね、ギャランティーはもう跳ね上がって使わなくちゃいけないですからね。かつていた方法をお金払って使うっていう、なんか本当は悪循環になっちゃって、そうですよね。それなんか中村ひとみアナウンサーとかもバラエティーで正月から復帰してましたし、そうですよね、そうなんですよ、あれもやめ、あれそう思ったんですよ、よかったなと思って、アナウンス室から別のとこに移動させたらやめちゃったんですよ、はい、そう喋りたいからってやめて、なのにお金払ってまた雇ってるっていう、はい、そんなバカなことあるんだろうかなと本当に、そうなんですよ、だからずっとそのアナウンス部に置いとけばよかったのになと思って、だからやっぱり移動させるっていうのは、女子アナってすごいプライドで生きてる生き物ですから、なかなかね、はいっつって広報に移動したりとか営業に回されて、いいダクダクとしてる人ってやっぱ少ないんですよ。フジテレビってすごく待遇がいい会社で、女性にも優しいし、産休育休とかすごく充実してても辞めちゃうんですから、なるほど、難しいですよね。そこしゃべりをね続けたいっていう思いは、はいはい、やっぱ現場にいたいっていうのがすごくあったと思うんですよね。そうなんですね、やっぱ現場外れると必ず辞めますね、はい、最近の傾向ですと、そうですよね、はい、でもそういう中でね、秋元さんも辞めるかもしれないですよね。そうだろうね、どうですかね、完全に干されちゃったりするとな、まあ、でも辞めたら拾うところは必ずあるんですよ。そうですね、彼女ぐらいの実力がある、ね、辞めたことで一回けじめをつけるってことになれば、うん、もう一回画面復帰の可能性っていうのは、うん、また高値で戻ってくるかもしれないですよ。結構いたもんね、そういう人ね、スキャンダルで辞めて、うん、結局、まあ、そうですよね、うん、いや結構顔とかも好きなんですよね、私。私が言うのも変ですけど。いやでもやっぱ男性ファンも多いし、ね、おじさんファンも多いんで。絶対おじさん受けすると思いますよ。だからやっぱこういう、はい、BS 系のニュース番組とかに、ね、はい、起用されるっていう、なんかそういう硬い番組とかもこう安心して、こうキャピキャピしてるよりはちょっとこう重みがある、ね、そうですよね、よくいいのかなという感じがしますね、はい、なるほど。今井上さんも秋元さんおすすめです。いや、なんなんですか。わかりました、はい、頑張ってみます、はい。さあ今度は、インスタの炎上についてですが、昭恵夫人の、あ、そうなんですよ、ね、はい、インスタ炎上してますね。そう、はい、実は安倍総理がね、インスタグラム始めましたっていうのが、はい、確かちょっと年末うちでも取り上げてたと思うんですけど、はいはい、なんか実はこの話題になってるのが、もともとインスタをやっている昭恵夫人、はい、でしかもその旦那であるですね、はい、安倍総理の
要するに画像がなんかあえて悪いのを選んでないかみたいなのをバンバンなんか投稿してちょっと話題になっていると、はいはい、で早速その1月の3日、まあ、昼はカレーうどんのキャプションとともにですね、うん、なんか安倍総理の写真をこうなんか食事中の写真をアップしてるんですけど、はい、もう完全になんかこう目がうつろで憔悴しきったような顔をしてですね、うん、これ大丈夫なのみたいな、もっと元気な姿を撮ればいいのに、まあ、そうですねで安倍さんも安倍さんでもうちょっとなんか作れよっていう感じもするんですけど映されてる時、はい、でそんで案の定そのこのいわゆるそのインスタについて の、 かん、うん、あのネット上の評判っていうのが死んだ目で両肘ついて X 橋の素顔をサクッと発信しちゃう暴君アッキー、うん、この傍若無視心の破壊力は凄まじい、うん、エプロンがよだれかけに見えるとか目つきがおかしいとかまるで公開処刑とか夫人が正気なら悪意の現れですかねっていうようなもう散々なもう言われようなんですけど、はい、これ一つだけじゃないんです。でなんかこのもう1月8日には今度動画をね、はい、実は投稿してるんですけど、はい、でなんか車の中で安倍さんが確かに新聞読んでる動画なんですけど、うん、なんかそれもなんか全然なんか元気ないんですよ。なんかそれこそうつろな感じですよね。うつろな感じでなんか本当にこの人新聞読んでんのみたいな、うんうん、なんか一応なんか読んでる風な、むしろなんかあの移動中ほんの少し休憩しますって書いてくれた方がまだいいですよね。まだ確かな、はい、事実だと思うんですけど、はい、なんかもう全く、あのぼやーんとした顔して、うん、なんかこうこっちニコニコなんか映してるの、はい、はーいみたいな感じのことをやりゃいいのに何の力もなく目を落として、はい、こうずっとひたすらなんか新聞読んでんのか読んでないのかわかんないみたいな動画を投稿しちゃうと、じゃあ何のために投稿してんだと、そうですね、ってことなんですよ。普通インスタグラムって、まあ、著名人の場合って、はい、まあ、多少自分のイメージアップみたいなものも兼ねてやってる人なんか多いと思うんですよね、はい、アピール合戦みたいな感じですから。そうでしょ、はい、なのになんでこんな旦那のクソ、なんかクソ写真みたいなものをですねなんかいあのなんとか別な狙いがあるんじゃないかっていうふうになんかちょっと思わなくもないんですよね、はい、だからそのなんていうのかな、そのインスタグラムってコメントをつけられるんですけども、はい、だからでしかも公表しにくいようなコメントはあの主催者の方が削除できるんですが、うん、もう昭恵夫人なんかもう完全にその盛りかけについての批判的なコメントもそこにずらずらずらって出てるんですよ、はいはい、そのうつらな顔の安倍総理の顔の隣になんかもうそういう批判的なことが首相夫人のインスタグラムにまんま掲載されてるっていうのは一体どういうことなんだと。そうなんです。これ誰ですか、昭恵夫人自身が全部その管理もやってる、投稿自体は本人がやってるんだと思うんだけど、でも管理は管理者は多分いないと思うよ。管理する人がいたら多分これはないかなって感じはしますよね。で Facebook なんかも結局はね、盛りかけの時なんかでも結構問題になってたんですけど、結局一時はなんかちょっとあの投稿を抑えてたんですけど、はい、今もすっかりあの再開しちゃってますからね、はい、なんかどちらかというと、なんとこう身内から足を引っ張られる感じが、さすがに貶めてるつもりはないんでしょうけど、はいはい、自然とそうなっちゃってるあたりがちょっと危うい人なのかなという気はするんですよね、はい、そうですね、ちょっと前もなんか裸のね、長男裸の人のなんか映ってるのしましたもんね。これは一体意味があるのかなっていう、そうそうそうアッキーってなんかここにね、そうなんかこうこれを出して出してどうしてしまう、マイナスイメージしかつかないんじゃないかなというところはありますね。なんか中学生ぐらいのレベルでなんか、あの、投稿しちゃってるんじゃないかなというような、だから、うん、まあ、ちょっとこうちゃんと浮気しなさいって思ったりはしますよねなんか意味が、ね、ちょっと意味が不明、意図がわからないですよね、うん、そうですね、はい、その旦那を憎んでいるのでなければ、まあちょっと危うい人なのかなという、力が抜けるとこんな表情もするんですよっていうようなところを見てもらって、こうなんか親近感を持ってもらうとかそういうのもあるのかもしれないですね。そうじゃないと思うんだけどな。そう、まあ、でもちょっと、うん、まあ、不思議ですね。不思議ではあります。だからちょっと今後どうなるか見てみたいなっていうかあのそんな気にもなりますよね。変に本当に松井和代さんみたいにならなきゃいいですけどね。本当ですね。意味とか全く読めないですよね、あれは。そうですね。さあ、そして今回最後の話題ですが、倉本聰さんの連載についてです。はい、はい、
井上さんお願いします。倉本さんですね、今週月曜日からドラマへの遺言っていう、ちょっとこれ結構長期連載になる予定なんですが、本当に今のですね、テレビ界とかですね、その芸能界とか、倉本さんも80超えられて、俺にはもう怖いもんないから何でも言ってやるよという形でですね、まあこの企画自体がスタートしたのは去年の夏過ぎぐらいなんですが、その倉本さんの一応弟子筋にあたるですね、上智大学の臼井教授、もともとテレビマンユニオンのプロデューサーだったんですが、その臼井さんと話してた時に、倉本さんも最後でね、言いたいこといっぱいあるという話になって、じゃあちょっと臼井さん対談という形でね、お願いできませんかと言って、それで編集部の方で手紙を書いて倉本さんを口説いて、そしたら OK だということで、去年の秋ぐらいから取材が始まったんですが、まあ一回も80過ぎてる倉本さんですけど、一回2、3時間も喋り倒すんですね。とにかくもう聞いたことはもう俺はもう今のテレビ界も我慢ならんと。で、去年安らぎの里っていうのがテレビ朝日で半年間放映されてすごく話題になったんですね。でそれはもうテレビ界のタブに切り込むっていうのが倉本さんの心情ですから、今結構厳しい喫煙とかですね、あと老人だらけのドラマとか、そういうあえてタブーをやったら結構視聴率も取って、それなりにやっぱものすごく評価されたということが話題になってたもんね。そうなんですよ。でそれで、その舞台裏も含めてね、洗いざらい語ろうじゃないかということでスタートして、今ちょうど今日で3回目なんですが、とにかく横で聞いててもですね、もう言葉の一つ一つが見出しになるような素晴らしいことをおっしゃるんですね。なるほど。もうとにかく取材の最中もやっぱタバコが手が離せないでしょ、ものすごいヘビースモーカーで、なんだこの禁煙ファシズムはとか、でそこから喫煙に対する思い入れとかもですね、ずっとタバコ吸いながら言ったりとかする。それでもうテレビ局からね、抗議が来るか視聴者から抗議が来るかわからないけど、ドラマの中で石坂浩二さんが演じた菊の栄っていう脚本家にずっとタバコを吸わせて、で第、6話でしたかね、の中で病院に連れ、安らぎの里っていうその老人ホームの専属のお医者さんが名高達夫さんがやってらっしゃる、そしたら肺に影が 見つかって、それでもタバコやめますかって、やめませんって言うんですね。でもじゃあ副流煙だけ気をつけてね、どんどん吸ってくださいって名高さんが言うんですね。で菊丸さんが「はい」っていう、いい医者だっていうようなシーンとか、もう倉本さん自身のことらしいんですけど、全てが。逆にその我慢をするストレスの方がよっぽど体を害しますよっていうことなんですよね。とにかく今のテレビ界がもうタブーだらけになっちゃって、これはダメ、あれはダメとか、もうね、一体どうなったんだと。じゃあドラマと作品っていうのはね、そういうもんじゃないだろうと。タブーがあったりとか、それこそ不倫とか道ならぬこととかで、そういうところに踏み込んでこその作品じゃないかと。まあそうだよね。で今のテレビドラマってやっぱり若者向けの F1F2 っていう、若い女性向けに作ってるのがドラマがほとんどで、なんかよくわからないラブコメであったりとか、ああいうものを見る、老人がね、一体どこにいるんだと。で自分たちの周りの同世代の80代70代っていうのはもう朝から起きてるけど見るものがないと、ワイドショーも見るものがないし、朝ドラは見るけれど、そんどん昼までニュースも何もないと、ということで、じゃあ俺がやってやろうじゃないかっていうのが今回安らぎの里だったんですね。本当は朝でやりたかったみたいだよね。朝やりたかったんですけど、朝だと全国ネットできないんですよ。地方局が全部朝はローカル番組で入れちゃってるから、だからやっぱ全国ネットでやりたいとなると、この昼のじゃあ帯でやりましょうということで、昼の帯ドラマ枠っていうのを作って、テレ朝でそこ定着させて、そうですね、定着してますね。そういう流れがあったんですね。でその経緯も面白くて、倉本さんといえば、北の国からとか、フジテレビとの関係がやっぱもう密で有名なんですけど、やっぱり仁義だからって言って、倉本さんは最初フジテレビ持ってたらしいんですよ。企画をね、企画を持ってったら、どの段階で断られるか分かんないんですけど、フジテレビからやっぱ却下されちゃったんですよ。内向きじゃないと。でそれで元石原プロの小正さんっていう、名物バンドの方を通してテレビ朝日の早川会長とかに持ってったら、じゃあうちでやりましょうとなったということで、もうフジテレビにしてみればこんな美味しい面白い企画を持っていったのに、しかもね、なんかどんどん却下してるよね。そうですね、お土産で持ってったのに、断って、それでよその局でヒットしてっていう、もう最悪なんですね。孤独のグルメとかもそうだもんね。そうなんですよね。孤独のグルメもそうなんですか。そうわ、
あれだってグループ会社でスパで連載してた漫画なんですもん。原作はそれなのに、そうです、なんでフジテレビは断っちゃって、うん、そんなもの当たらないです。で、うん、テレビと思っていったら大ヒットする。大ヒットですよね。だいたいフジが断るとみんな当たらないというそれが一つのあれですね。そうです、テレビよっしゃっていうか、ね、プロデューサーの会議とかって、はい、どういうこと言ってるかって、テレビ東京みたいな企画持ってこいって言ってます。ああ、池の水全部とかね、あの You are 何しにとか、はいはい、そうですね、海外向けっていうか海外とのなんかあれが多いですよね、テレビ東京。まあ、テレビ東京とフジテレビで制作予算本当10倍ぐらい違いますから、うん、もうあの金がないから知恵を使ってああいうのをやってるのに、なんか本当本末転倒、まあ、さっきのフジテレビに通じるところあるんですけど、はい、やっぱり今ちょっと迷走感の話ですね。ちょっとこう負のスパイラルに入ってるかなっていう感じ。しばらく、まあ、社長も変わって、はい、まあ、1期目ですけど、まあ、ちょっとしばらく時間がかかるんじゃないか、まあ、このプラモさんのおっしゃるようなことを聞いてても、うん、やっぱりドラマのフジって言われた時代はもうかなり遠くなってますし、そうだね、月9ドラマがずっともう地盤沈下してますし、ね、うん、コンクールのもなんか面白そうなのも一つもないもんね、フジテレビのやつは。月9もなんかクラゲ姫だっけ。あ、そうですね、あれもなんか大変なことになっちゃいそうだもんね。そうですね、でもじゃないけど大人が見るようなドラマじゃないだろうなって気もしますし、ね、で、まあ、この連載自体はまあ結構続くんですけど、はい、まあ、まあ、今安らぎの里を中心にこう、はい、世相であったりとかテレビ界であったり、まあ、視聴率の問題とか、はい、そういうことを批判してるんですけれど、今度はやっぱ、昔のですね、前略おふくろ様とかですね、あと北の国からとか、はい、そういうのもどんどん取り上げていって、ああ、実は舞台裏で証券岩城浩一が大喧嘩してたとか、はい、そういう今だから明かせるとか、はい、そういう話を結構ディープに喋っていただいて、はい、もうものすごく読み応えがあるので、うん、ぜひ紙面を買っていただいて、ね、毎日ですもんね、毎日なんで平日毎日出てるんで、毎日買えば、はい、これはもうそれだけでも価値があるよと。これはもう僕もやっぱりこういう取材に立ち会えたら、はい、こういう仕事のように尽きるなと思います。そうですね、なんか13日付の金曜日発売のやつも、うん、怒りのパッション、そうなんですよ、それがもうなんかこう書く力になるっていうことね。富良野、まあ、に移住したのもその東京的なみたいな、その文化的な生活に嫌気がさして、とにかく原発であったりとか、うん、そういうものに対するやっぱ批判精神がものすごい方なので、うん、やっぱりずっとやっぱ富良野でもう生涯を終えたいとおっしゃってましたし、で富良野にもお墓も買ってあると、うん、あ、そうなんだ、ね、骨を埋めるつもりなんですね。で、来るでやっぱりおっしゃってたのが、うん、北海道来るなら冬に来なさいと、うん、そうじゃないと意味が分からないか。で、まあ、今週末うちの記者がですね、富良野にまた取材に伺うんですけれど、うん、まあ、行けるかな、いや、ついても今度帰ってこれない可能性もあるからそうですね、まあ、まあ、それぐらい厳しいところですね、うん、やってらっしゃるかなっていうのは、まあ、倉本さん自身のね、お人柄にもね、現れてますね。そうですね、ぜひこちらの連載読んでいただければと思います。はい、ということで今週も4つの話題について、語っていただきました。来週はどんな話題を取り上げることになるのか非常に楽しみですけども、今週はこの辺で失礼したいと思います。ありがとうございました。どうもありがとうございました。